ご機嫌いかがでございましょうか。川崎隆之でございます。デモクラ TV で新しい番組を始めようじゃないかという話になりまして、まあ、今日は私も来ているんでございますが、今からですね2ヶ月ぐらい前に、本会議の方でおなじみだと思うんですが、吉田利美さん、東工大の吉田利美さんからお電話いただきまして、川崎さん実はね伺いたいことがあるんだけど、何ですかって聞いたら、川崎さん韓国お詳しいですよね。お詳しいって言われるともっと詳しい人がいますからねと、まあ好きですけど、実はねちょっとご相談したいことがありましてと言って、そこから先約30分間ですね、日韓情勢の最近について、最近の日韓情勢についての問題、メディアが、こう日韓情勢を正しく捉えてない、また日本政府が、どうも日韓問題をかえってややこしくしている、また韓流ブームも結構だけどちょっと商業主義な、強すぎてうまく話がいかない、文化的なところに光が当たらないということだと思うんですが、遡ってその戦前のその植民地時代とか、30分間でものすごくたくさんの話をいただきまして、で私聞いたので、今日はご用件は何でございましょうか番組を作りたいんですって今その30分話したそれの特番を作りたいんですかと、それはもしかしたらもっと大きなテレビ局に話を持っていった方がいいんじゃないですか、いやそうじゃないんですと、今みたいな状況の中で、韓国が好きな人たちが、もっとのんびりできるように、もっと問題をほぐしてい、きたいなと、そしたらそろそろにはどうしたらいいでしょうかという、まあバーズアイという番組を立ち上げようということになったわけでありますが、さあそれではここで、まず最初にご紹介したいと思いますのが、先ほどのこういうメールをですね送ってきてくださった吉田利美さん、ほんまにありましたっけ、まあ、打ち出したら結構な量でしたよ、はい、すいません、思いの丈、私が今こうやって喋っちゃいましたけど、はい、なんかもうちょっと思うところいろいろあると思うんですよ、それを今回在ゼロ回ですから、はい、今回喋らないと喋る時ないですから、ぜひ喋っていただきたい、はい、ありがとうございます。今本当に日韓関係っていうのがね、大変危機的だっていうふうにかなり言われていて、私自身そんなに実はですねそんなに危機感ないんですけど、私自身は、まあそれは私の、周りの環境のせいもあるのかなと思っていて、ただやっぱりチクチクとね、さっきもなんかチクチクっていう言葉使われたけど、なんか肌触りとして時々何か、なんかあるなっていう、それは、前にこの、韓流ブーム、韓流ブームっていうのは起こる前に私たちが感じていた、こう肌感覚とは違う、もう少し数は少ないかもしれないけれど、べったりもしてないかもしれないけども、もうちょっと鋭い、こうチクチクが、空気の中にあるなってすごく思うんですね。で、なぜこういう、ね、番組を川崎さんやりましょうっていうふうにお願いしますというふうに申し上げたかっていうと、私自身父親が、朝鮮半島出身で、ですから、親戚家族の半分は、朝鮮半島出身で、それこそ50年前に、日本に嫁いできた、おばが、韓流ブームの時にあとすごく喜んだんですね。スーパーに行くと、あ韓国の人ね、朝鮮の人ねっていうふうに言われると、今では向こうもそれまでは、おばはあんまり日本語が上手でなく、全くできずに日本に来ましたから、そうするともう明らかに外国人、朝鮮半島出身って分かると、なんとなく距離を置かれた、ね、感じがすごくしてたんだけれども、今はその韓流ブームのおかげで、ソウルってあんなとこなんですかとか、こうなんですかとかと聞いてくれるっていう、それがすごく嬉しいって言ったのが私すごく印象に残っていて、で時から確かに韓国に対する眼差しってそれまでとは違った、なんか感覚が出てきたな。で私自身も
なぜか、それは大人になってから分かるんですけども、子供の時って父の出自を隠さなくちゃいけないっていうことは分からないんですよ、うん、子供って、うん、だけれども小学校からですよね、はっきり言って、まあ、隣に、はい、文科省にいらした寺脇さんいらっしゃるけど、やっぱりねこれは本当にそれこそ中年になってから、あ、そっか、私は子供を学校教育に入って、うん、隠すようになってる、うん、それを子供だから隠すっていう意識はないんですよ、うん、でも父親が電話を取ろうとすると慌てて取らせないとかね、それから家庭訪問というと、父がいない時時間をなるべく、子供ながらに何だか一生懸命考えたり、あとこう、異文化のものですよね、うん、そういうものの気配を自分の中からこう消していく、まあ、言語もそうですけれども、それはもう小学校入った途端に始まったっていう感じが、中年になってから振り返って、ああ隠そうとし始めてるんだっていうね、だからその時は隠すとかなんかってもとにかく子供ながらに嫌だなっていうねことだったんでしょうね、うん、嫌だなっていう意識もあんまりなかったから、ただ電話を取られたくないっていうね、うん、つまり父が呼ばせよっていうのが怖かったんでしょうね、それが中年になって振り返ると、あ、そうだったっていう、そのように私に強いたものって一体何だろうかっていうのを、うん、ある意味でずっと考え続けてきたかなっていうね気がするんですね、うん、で、ただ今申し上げたように、その50年前に韓国から渡ってきたおばが韓流の時から、日本の空気が変わったっていうふうに、うん、言ってすごく嬉しいってね、言ってたのも多分そうなんだろうと思いますし、ただ今それがまたねなんか、うん、韓流ブームの前ではなく違った、こうざわざわ感、チクチク感がちょっと出てきてるのかなっていう、で私自身あんまりそういうことは正直言って、この4、5年あんまり感じていたなかったな、日本いろんな、デモがありましたよね、帰れとかなんとかっていう、ああいうのも私自身ポストコロニアリズムとかね、そんなこともちょっと関心があったもんだから、まあ、そういうのにも見に行ったんですけれども、それよりも確かにその、川崎なんかでもそういうヘイトスピーチに対する、ね、条例がこれからできようとしているし、少しそれをちゃんと抑えようっていうのも一方でありながら、何かやっぱりこうチクチクした感じが今また出始めてるなっていう感じがして、それで川崎さんに電話をくださったんですね、もうちょっと私たち仲良くなれるよねっていうね、うんうん、感じがあって、はい、私の中はもう一つそれが両方ありますから、仲良くなってもらわないと困るんですよね本当に、そうですね、まあ、そんなんでね、はい、もう一回お互いに、お互いの存在を認め合うのがなんかできないかなっていう、うんということで、その後の電話で、寺脇健さんを捕まえたからっていう、ね、メールをくださって、はい、で今日はその寺脇さんにお越しいただいたんですが、はい、なぜ吉田さんが寺脇さんを指名したかというのは、その辺のあたりを寺脇さんからもご説明いただきたいと思います、ね、それは吉田さんが指名したんですから、ま、さっき50年前に嫁いできたおばっていうのが、はい、まあ子供いとこが、はい、寺脇さんと大変親しく、うん、もうかなりだね、なりますよ、20年近くなるんで、16年かな、16年か、はいはい、うん、で、彼女がとにかく素晴らしい人がいるっていうね、はい、でやっぱり彼女は通訳やってるもんですから、いろんなとこに行くんですよね、通訳っておそらくふとその彼女の存在が見えないぐらいが多分素晴らしい通訳だと思うんですよね、でそういう仕事をしている中で、やっぱり日本の、まあ、官僚との方たちとお仕事も 役者とも仕事させていただいて、やっぱりふっと本音が出る、うん、それを彼女は聞いちゃうわけですよね、日本語での本音が、それで、すごくがっかりすることもたくさんあったんだけども、うん、いやいや素晴らしい方がいるっていうね、でとにかく会ってくれって言われて、もうとにかく彼女が仕事をし始めて、寺脇さんはちょうどあれ文化庁に行く頃ですか、いやだから私が2002年に文化庁に、はい、まあ
左遷されるわけですけどね。もう教育の仕事はお前にやらせてると危なくてしょうがないっていうんで、まあ文化の仕事ならそう害もないだろうっていうようなのもあり、2002年に文化庁に行って、その1年後ぐらいにね、日韓文化交流っていうのをやろうという、まあ、あの当時の河合駿先生が文化庁長官だった、民間人の長官で、私はその下で、まあ、一応プロの役人ですから、それを現実に長官がこれをやりたいなって言ったことを実現していかなきゃいけない。で、やっぱり河合長官は日韓日中の文化交流ってすごい大事なことだ、中国や韓国と仲良くやっていけない国はダメだと、日本がね、こんな隣の国と仲良くやっていけない国はダメだ、それには文化なんだと、もうというんで、その文化交流をやることになって、初めて2003年の今頃、もうちょっと10月ですね、釜山国際映画祭と、まあ当時でももうすでに世界に轟く映画祭だったけど、それがちょうどあると、でそれをとにかくまず 見に行ったらどうですかっていう話になって、全く初めて韓国という国に行ったんですね。でその時についてくれた通訳が吉田さんのいとこのヨンジミさんという優秀な通訳で、ああもうすごい優秀な通訳だから、次行く時もお願いしますね、次行く時もお願いしますねって言って、まあ2003年に初めて行って、2005年が国交回復40周年、1965年に国交回復して40周年、さらに仲良くなろうねっていう年で、それを前の年の2004年ぐらいからやっていこうって言うんで、もう2004年2005年の2年間でもう多分30回ぐらい往復してるんですよね。でその時ずっとついてもらってやってきたってい う縁なんですね。だから私もその時初めて韓国に行ったぐらいだから、それはまあ私も日本で生まれて日本で育ってますからね、それまではその、まあ、お隣の国だというのはあった。ただ私福岡市で生まれて育ったんで、当時はね、私が小学生の頃はまだイスンマン政権の頃で、だ日本では李承晩ライン、漁船が捕まっちゃうわけですよ、今と逆で、今日本の領海に北朝鮮が入ってきたとかいろんなこと言ってますけど日本の船がそう行くと、同級生、小学校の同級生、お父さんがそういう仕事してる同級生いっぱいいてね、で誰々君のところのお父さんは捕まっちゃって帰ってこないよみたいな話が日常的にあってた。でもそれはなんか怖い国っていうイメージは全然なくて、ただその李承晩ラインっていうのは怖いんだよねと言って、李承晩って大統領っていうのもよく分かんないから、とにかく李承晩ラインっていうのは厄介だぞというのはあるんだけれども、それこそさっき吉田さんが言われたように、韓流ブームが起こった時に、私もずっと在日でずっと暮らした方とお話してたら、やっとキムチを堂々と買えるようになりましたみたいな、で日本人もキムチを、キムチおいしいですねって言ってくれるようになりましたっていうんだけど、私が子供の頃っていうのは1950年代の後半ぐらいなんですけども、福岡ではもうキムチ食べてましたから、普通の家庭でもね、朝鮮漬けとか言ってましたけどね、だから子供の頃からキムチは食べていたしみたいなことでね、で、まあ、これは今でも思うんですけどね、九州からすれば東京より韓国の方が近いわけですよ。で、まあ、もう向こうはこうなんだなと、東京ははるか遠いところだし、ましてや東北とか北海道とかいうとね、そんなところが世の中にあるのかみたいなね、感じじゃないですか。だからまあそういう意味でそれはなかったというのはあります。あれ明太子っていうのをふと思い出して、明太子って私最初にいただいた時に、あれこれ韓国のものじゃないのっていうね、あれはだからいわゆる九州では大体明太って言いますけど、まあ、たらこですよね。でたらこで福岡の明太だけがいわゆるからし明太、からし明太、それはもう明らかに朝鮮半島の影響を受けて、ね、あこれは美味しいね、じゃあこっちでも作りましょうって言って、私が大学生ぐらいの頃、1970年代の前半ぐらいは、からし明太っていうのは福岡にしかなかった、なので、よく九州に
その頃は家は鹿児島でしたけど、まあ福岡も母方は福岡なんで、まあ、こういう時にね、東京には何でもあるけど、うん、東京の人にお土産に持っていく時にこれは珍しいっていうものは何なんだろうっていうと、からし明太子でしたよね。そうですよね。ういう話になって今はね結構あちこちにあるけど、東京でも、いやもう今どこだってもう日本中でありますけどね、まあ、工場がありますからね、日本中にね。昔なかったですよね。だから私はね、まあ、東京で唯一手に入るのは羽田空港だっていうことです。あ、はい、山屋の出店がね、はい、あそこだけ出てて、いや福岡でもね、その頃は、まあまあ、あるにはあるけど、ちゃんとしたところはその4面まで買いに行かなきゃいけない、うん、それはあの公開あの博多駅の近くにある春吉市場っていう市場があるんですよ、うん、そこ行って買うと一番いいのが買えて、うん、でそれを東京に戻る時に下宿のご主人とか、うん、そういうところにお土産っていうんで持っていく、うん、だからずっとそういうのがあって、うん、っていうのがありました。ただね、あの私の母親は実はその戦前にあの平壌でね、はい、何年か暮らしてた、うん、まだ本当に 小学生、幼稚園から小学生ぐらいの時にね、でやっぱり母親なんかはもうその時のあれが染みついてるから、うん、あのだからキムチ食べたがるのは母親なんですよ、うん、それ慣れてるから、うん、でもねやっぱり母親は、まあ、向こうの人はちょっと変だからみたいなであのニュースなんかで、うん、あの犯人が捕まって、うん、あの日本名があるけど本名なんとか出るじゃないですか、うん、はいはい、ああやっぱり朝鮮人だからね、うん、的なことをね、うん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 、言うんですよいつも。で私はねむしろそれが逆になんでこんなこと言うのと、うん、おかしいじゃん、うん、それは別にあの別に何人だろうと、うんうん、こういうものの考え方っていうのはろくなもんじゃないなと思うんで反面教師になっちゃってたから、うん、そうなんだよね、うん、ただねさっき吉田さん言われた通り韓流ブーム前、うんっていうのはだから結局それ引きずってるわけですよ、うん、あの私面白いなと思ったのはその冬のソナタがあのわっとなった時に最初は女性ですよね、はい、見てたのは中年以上の女性が多かった、うん、私と同世代がもうちょっと下ぐらいね、うん、とその人たちが非常に面白いと思ってたのは冬のソナタが好きだっていうことを隠してたんですね。隠れ冬のソナタファンだった女性が。そう、それでだから冬のソナタっていうのがねこんな人気があるっていうのがねよく分かんなかった。うーん、でみんな隠れて見てる、隠れてるっていうかいちいち見て毎週見てんだけど私が見てるとは言わないわけだ。でも視聴率は高いから誰が見てんだよねっていう話になって、でそこから韓流ブームというか、一番私は決定的だったのは2004年の1月にノムヒョン大統領があの日本文化の全面開放と、はい、まあ、テレビ以外全部開放しますというのを言ってきたんですね、うんうん、それだから2003年の11月ぐらいに、うん、あの映画監督のイチャンドンさんが当時文化大臣だったんで、イチャンドンさんが日本に来て、うん、で河合長官に会いたいと言ってると、で私も同席してもうプサン映画祭に行った後だったからやっぱ韓国の映画はすごいよなと思ってるところであったんですね。で本当はねあのイチャンドンさんは文化大臣ですから、うん、こっちのお相手は文部科学大臣なんですよ、まあ、この間 の愛知トリエンナーレ問題でも分かるみたいにその補助金をダサンって決めるのは大臣、はい、大臣文化庁長官より偉いんで、うん、文化庁長官はあの今素晴らしい芸術家であるはずの方がもう何にも言えない、僕は知らない僕は関係ないなんて逃げ回ってますけどね、それぐらいあれなわけです。ところがそのジャンドンさんはいや大臣と会わなくていい、河合長官とお会いして河合長官に伝えたい、私の最も尊敬する日本人でも尊敬する文化人の一人なんだから、文化人同士で話したいです。大臣は政治家ですからね。ここで来てでイチャンドンさんがいやようやくあのキム・デジュン大統領の時から98年から日本文化開放というのをやってきましたと、でそれを来年の1月に全面開放しますと、ただ申し訳ない全面開放しますだからこっちの方がありがとうなんですけども申し訳ないっていうわけですよ。でなんで申し訳ないの、こんな素晴らしいことをしてくれてと思った、いや実はテレビだけはちょっと申し訳ないんですけど全面開放に至らない、テレビだけは。たら会長官がハッハッハッって笑って、ああ日本のテレビは日本でも禁止したいぐらいですわ
くだらんもんばっかりやってで、こう返してね、2人で笑って、で、その年から2004年の1月からまあ全面開発になったわけですよ、映画だったら日活ロマンポルノだって上映していいぞっていうような、もうあらゆる映画が解禁されたし、それから音楽が解禁されて、それこそね、1月解禁早々にどんな状況かソウルに見に行ったわけですよ。そしたらレコード CD ショップにね行ったら、その通訳のヨンジミさんがもう通訳そっちのけで、はぁとか言ってなんかお話して、どうしたのって言って、私からすると全然違和感ないんだけど、こうって言うと、そこへ、宇多田ヒカルかな、の曲が流れてたわけですよ。要するにオープンにね。で、私からすればね、日本だとそんなしょっちゅうあるから、こうみたいな。でも彼女にとっても、日本の歌がこうやって堂々とこれで流れるようになったのね。それぐらい画期的なことだ。そこから、日本の、冬のそなたファンが、はい、あ、これは言ってもいいんだなって思うようになったんですよ。それはね、なんでかっていうと、日本では韓国の文化は一切禁止したことないですよ、やっちゃいけない、やっちゃいけないって言うんだけど、向こうは日本を認めないって言われてると、やっぱりね、心から楽しめない、なんか特別だなと。韓国の映画はいくら見たっていいんだけど、韓国では日本の映画は禁止だっていう状況なんだって言われると、ちょっとなんかそれはねっていうのが、これは素直にあるわけです。どっちがいい悪いじゃなくて、でそれがで、実はそのイチャンドンさんが来た時にこういうことを言ったんですよ。国内でも反対勢力がすごくたくさんあると、でそれはね、でも誤解しないでください、その戦前の歴史があるから反対だっていう人はもうほとんどいない、ただ一番強いのは、日本文化を全面開放したら日本の文化に全部に日本の CD が一番売れちゃって、要するに音楽やも映画も何もかも日本に席巻されてしまうと、でだから韓国の文化産業にとって大打撃が来るというのはすごく大きい、でも自分は映画界から来てるんで、自分がそれは違うと、必ずねオープンにしたら日本人が韓国のコンテンツをどんどん見るようになってくる、むしろ韓国の文化産業は栄えるようになると、予言通りになってるんですよ。なってますね、ジャンドンさんが言った通りになってる。でそれはやっぱり私はなんでかなと思ったら、やっぱりそのね、タガがそこで外れたっていうかね、枷が、タガという枷か、枷が外れて、私ヨン様好きなのよいうふうに、それをわーっとヨン様好きっていう話になって、あの時すごかったですよね、それになっていく。それで日本の男性はね、えって、まあちょっとね、ジェラシーもありますよね、奥さんがヨン様って言ってると、どうやって言ってると、今度チャングムの誓いっていうのが、これイオンエっていうのいいなっていう話になって、いやイオンエは素晴らしい、イオンエはもう東洋のモナリザだってあれですよ、高名な美術の先生がね、プライベートのところでですよ、僕は実はねチャングム好きでね、もうイオンエっていうのはね、本当に東大の美術史の先生がね、いや実はね、僕は本当にね、あのイオンエっていうのはあんな美しい人は僕は見たことがない、ってなことをどんどんみんなが言えるようになってきて、まあ今の状態につながってきてるんですね。評判が立つって大事ですよね。それとね、やっぱりでそういうことの中で吉田さんが言われたように、テレビ見たら分かるわけじゃないですか、韓国ドラマ見てたら、あ、同じように親との親子の関係ってこんなんでっていう、もう要するにその生活習慣っていうのはほとんど基本的に変わらないということが分かる。儒教っていうね、ものが背景にあるっていうのはね、もともとがね、そこにっていうか、だからどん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 そうなってきた。それでさっきのその昨今の話ですけど、私はこう思ってるんですよね。私大学で韓国人の学生や中国人の学生に教えることはあるけど、彼らによく言うわけですよ。確かにヘイトスピーチとかする人たちはいるっていう頃ね、ヘイトスピーチが出てきた頃に、それあれだけ見ると君たちすごく嫌われてるように思うけどね、あんなのちょこっとしたやつなんだ、申し訳ないけど恥ずかしい話だけど、20世紀までだったらみんな言わないけど腹の中でこいつら嫌だなって思われてたんだよ、ここいると、あ、嫌だな、嫌だなって思うけど、やっぱりそれ言っちゃまずいから言わないだけなんです。今はああやってわーわー騒いでる人以外はそんなこと思ってないんだから、それはね、
あの頃はまあ極端に言えば全員が嫌だなって思ってるぐらいの勢いだったのが、今その2000人か3000人がそこら辺に来て騒いでるだけの話よね。でそこはもう画期的に違う。もちろんそのヘイトスピーチが OK なんて言わないですよ、けどももっと大きい流れの中で見たら、あの頃に比べればもう飛躍的に良くなってるっていうのを、今初めて来た君たち留学生はちゃんとそこを考えておいてねっていうのがあった。さあそれで今日のね、その日本と韓国がっていうけど、ね、あれ私はね全然だから なんてことはない。なんでかっていうと、いやむしろいいことかもしれない。いいことかっていうかね、だってね、そもそももう今や日本人同士であいつは左翼だとかあいつはなんとかだっつってもうネットの上ではむちゃくちゃやってるじゃないですか。日本人同士が やり合ってることを韓国人にもやってるだけの話なんですよ。韓国がけしからんって言ってるのは、安倍政権がけしからんとか言って、政権批判する人たちが、もうあんなバカがとか、安倍さんのことを安倍氏とかなんとか言ってるでしょ。もうその侮蔑的な表現で、安倍政権を批判する人たちがいる。一方で左翼がなんとかだって、民主党政権は悪夢だったとか、いろんな話を日本国内でやってる。その延長線上に韓国はこんなありうとしている。だからあのマスコミの報じ方はちょっとマスコミとしては良くないと思うけど、そのネット上で光ってるようなことっていうのはそういうことなんですよ。だからむしろその韓国に対してこんなことを言うのが良くないっていう以前に、日本人同士でこんな醜いことをやってるじゃないかと。だからある意味一体化してるっていうふうにも言える。あれは全然違う敵国だみたいなことじゃなくて、例えばその法務大臣がいろんな悪いことをしたとか韓国が、言ってるけど、ちょっと逆に日本の、政治家を批判する人たちはかなり厳しく批判してますよ、こういう雑誌で、あるいはそっち系の雑誌ではかなり厳しくそこを書いてますよ。ところが一方でその右翼系の雑誌は今度は朝日新聞はけしからんとか、名前をあげつらってなんとかってやつは個人攻撃を、日本人に対しても個人攻撃を激しくしてるじゃないですか。つまり問題は今日韓だけが妙におかしくなってるっていうふうに捉えるべきじゃないと思うんです、日本社会がおかしくなってしまっている。それを正していくっていうことを考えていけばね、自然とその韓国に対するね、偏見に基づく攻撃みたいなものもなくなっていくと思うんですよね。第0回にしても最終回の結論が出たような気もしますが、で寺脇さんといえば映画ということになるんですが、まずプサンで映画祭が行われているということなんです。プサンってよくサブカルの街だなんてことをよく聞くんですよね、特に映画はプサンだ、映像はプサンだっていう話が、やっぱりソウルよりプサンなんですか。あれはね、別にソウルがそうじゃないっていうわけじゃなくて、今ではソウルも映画の撮影が自由にできるようになってるんだけど、ある時期までソウルでは映画の撮影が非常に難しかったんです。